はようございますなんとか起きられました。危なかったです。今日は二度寝しかけて、なんか眠りに落ちながらなんか忘れとる気がする。ちょっと起きれました今日は3日目、ビーチでの撮影です。もうこの撮影の間ずっと晴れとるのがめちゃめちゃ嬉しい。私一人の撮影の時そんなに雨降らないんですけど、ババババンビの撮影は本当に雨だらけなので、これで晴れ女が証明できたかもしれません今日は一日お外なので、ちょっと日焼けに負けない、日差しに負けないようにしながらいっぱい可愛い写真撮っていただきます。頑張ります。
初めてあんなに海に入りました楽しい。もう地元がめっちゃ海のそばなんで、海で遊ぶの割と好きな方だと思います。でも泳げません泳げないんです。泳げる気持ちで爽やかに撮ってもらいました。